スペインのガリナ・ブランカ、ヤテコモ、焼きそばクラシック。揚げ麺に液体ソースがついていて、火薬は最初から入っています。麺は扁平断面で、ややザラザラした舌触りです。重量感は結構ありますが、食感はゴワゴワして無骨な印象です。ソースは日本のソース焼きそばから酸味と焦げ臭さを抜いたような感じで、少し物足りなさを感じる味です。香りが地味で辛い刺激はありません。何かもう一味、青のりとか紅生姜が欲しくなります。具はキャベツと人参だけで、量は少なく物足りなさを感じます。ガリナ・ブランカのヤテコモは多分ポーランドの味の素が製造しているものだと思われ、この製品の中身もナンバー6051で紹介した親方焼きそばのジャパニーズクラシックとほぼ同一だと思われます。